じゃあ花水木、今日はサビの部分ですね、やっていきます。でまずフィルイン、今日どうしようかな、全部は難しいかな。1回目の4小節目と8小節目で、その下の段のフィルインをちょっとやっていこうと思います。まず今日やったのが、まず4小節目1回目のフィルインですね。それがどっちかとどっちかと、まずこっちです、叩きます。で2回目はどっち、今度こっちですね。なんで場所が変わります。で大変なのがジタドドジタドやったらすぐクラシーマルがこう入るっていうのがちょっと大変です、はい。で、最後、今日やってないんですけども、サビの下の段、まずクラシーマルからスタートして、まず手だけいくと1、2、3、4で、ここの時に足が入ります。まずこれですね。で次です、歌、これまでやってないかな。とりあえずイチゴってリズムにしようと思います。歌、たはね、左がいい、あ、どっちでもいいかな、右でもいいかな。歌、イチゴっていうリズムで叩きたいんですけども、イチゴの部分がここになります。うっていうのが後半です。うっで合わせると1、2、3、4、うっ、はい、ちょっと1小節まるまるのフィルインでできるとかっこいいんですけども、覚えるちょっと時間、まあ、でもそこまでかかんないから、まあちょっと覚えるのは大変っていう。これからスタートして、じゃあサビ全部ちょっと合わせてみます。そこまでいきますね。1、2、3、4、1、これは2回目、で3回目、で4回目、でさっきので、で5小節目、で6小節目、8小節目で、次はフィルインです。8小節目で、場所が変わって1、3、はい、さっきのです。1、2、3、4、はい、ここまでになります。じゃあ以上となります。ボタン押してください。